皆さんこんにちは。いつも私の動画をご覧いただきありがとうございます。今日は阪神難波線尼崎駅の普通電車に乗車しています。阪神難波線の淀川橋梁架け替え工事と伝法駅と福駅周辺での連続立体交差事業の工事を取材します。どうぞご覧ください。阪神難波線は兵庫県尼崎市の尼崎駅から大阪市中央区の大阪難波駅までを結ぶ阪神電鉄の鉄道路線です。もともとは阪神西大阪線の路線だったものを西九条駅から難波駅まで延伸し、2009年3月に阪神難波線として開業しました。路線距離は全長 10.1km、 期間は標準期の 1435mm、 紀州天駅含む駅数は11駅、全線直流 1500V の電荷で複線です。大阪市此花区士官島1丁目にある千鳥橋駅に到着しました。千鳥橋駅は相対式ホーム2面2線を有する高架駅です。千鳥橋駅の名前は駅の近くにある橋の名前に由来します。千鳥橋駅をゆっくりと出発しました。千鳥橋駅の近くには此花区の区役所があります。電車は森土の高架を尼崎方面に進んでいきます。松蓮寺川西岸踏切付近から連続立体交差事業の工事が始まります。伝法駅付近のこの辺りの工事は線路左側での別線方式で行われます。この辺りは必要に応じて用地買収が行われ、高架を建設するための用地が確保されつつあります。松蓮寺川西岸踏切付近から伝法駅までの左側面の光景をご覧ください。用地買収が完了して更地になった土地が散見されます。伝法幼稚園の休園舎が取り壊され更地になっています。大阪市此花区伝法3丁目にある伝法駅に到着しました。伝法駅は盛土の上に建設された相対式ホーム2面2線を有する駅です。伝法駅周辺では駅の西側、尼崎に向かって左側で別線方式での高架化工事が行われています。伝法駅で下車して駅周辺の工事状況を撮影します。大阪難波方面への電車が伝法駅に到着しました。線路の左側、西側では高架の橋脚の建設が行われているようです。また今後現在の線路への仮土土明記工事が行われるようです。伝法駅の西側にある高層住宅にもシートがかけられ、取り壊し工事が行われているようです。伝法駅ホームの尼崎方面の端から難波方面の端に移動しました。伝法幼稚園の休園舎が取り壊されています。建物の撤去が完了して現在は地下の埋設物の除却工事が行われているようです。駅の西側にある高層住宅の建物全体にシートがかぶせられています。建物の取り壊し工事が本格的に始まるようです。伝法駅から再び尼崎方面への電車に乗車しました。淀川東岸踏切を越え淀川に架かる橋梁を渡ります。阪神難波線の淀川橋梁は線路が水面すれすれのすごく低い橋として知られています。現在背の高い新しい橋に架け替える阪神難波線淀川橋梁改築事業が進められています。阪神難波線の淀川橋梁は阪神電鉄の伝法線、現在の阪神難波線の開業に合わせて1924年1月に使用開始され、すでに100年近い歴史を持ちます。橋梁の老朽化や増水時に線路が水没し電車が不通になることがないように背の高い新しい橋梁に架け替え工事が行われています。新しい橋梁が完成すると撤去される淀川西岸踏切を通過しました。福駅の手前のこの辺りから線路の右側に仮の線路が敷設され、仮線方式での施工方法になります。伝法駅から福駅手前までの左側面の映像をご覧ください。
現在の淀川橋梁の橋脚は39本もあり、多数の橋脚が水の流れを阻害してしまい、増水時には上流で堤防が決壊する恐れがあります。そのため現在建設中の橋梁の橋脚は本数を29本減らして10本で建設されています。土木技術が100年前とは格段に進歩しているからできることです。淀川橋梁の架け替え工事は夏から秋の台風シーズンには中断されていましたが、最近再開されたようです。淀川橋梁の架け替え工事が完了すると、淀川西岸踏切やその踏切に設置されている立交は廃止されます。立交とは河川等の堤防を通常時は生活のため通行できるように途切れさせてあり、増水時にはそれをゲート等により塞ぎ洪水を防ぐ施設です。福駅の手前から右側に仮線路が敷設されています。右側の難波方面の旧ホームが解体されている光景が見えてきました。福駅東踏切を通過すると、大阪市西淀川区福町2丁目にある福駅に到着しました。福駅は相対式ホーム2面2線を有する地上駅です。福駅は今回の連続立体交差事業により高架化される駅です。福駅で下車して福駅周辺の工事の光景を撮影します。令和4年10月1日より供用が開始された上り線の仮ホームから尼崎方面を見ています。その後に難波方面の線路や枕木が撤去され、ホームの屋根も撤去されました。現在はホーム本体の土台の解体工事が行われています。コンクリート製のホームの土台を掘削する工事音がけたたましく響いています。両側で電車が行き来する中での解体工事なので、大型重機類を使用するのではなく手作業で解体が行われています。工事の光景をしばらく眺めていると、工事の流れが理解できました。こちらでは解体工事の準備的な作業が行われています。コンクリート製のホームの必要な箇所に穴を開けたり、円盤型のカッターで切り込みが入れられています。電車が通過しているときはクレーン車を使用する作業は中断されます。ここで切り離しされたコンクリート片を除去する工程が行われています。難波方面へ進むと、この辺りはホームの土台の撤去が完了しています。ホームの足の部分はまだ残っています。もう少し豪快な方法での解体工事をイメージしていましたが、意外にも細かい作業の積み重ねで行われています。電車が営業運転している傍らでの工事なので、当然のことなのでしょう。適度な大きさに切り込まれたホームの一部をクレーン車を使って持ち上げる作業が行われています。相当な重さがあるようで、なかなか持ち上げられません。バランスを考慮して微調整しながら何度も試みます。ホームからコンクリートのブロック片が切り離され、やっと持ち上がりました。持ち上がったコンクリート片は横付けされたトラックの荷台に運ばれます。この繰り返しで地道に作業が進められます。物を作る工事には相当な技術が必要なことは容易に想像できますが、解体工事にも熟練した技術が必要なことが理解できました。福駅から再び尼崎方面への電車に乗車しました。福駅をゆっくりと出発して福駅西踏切を通過しました。すぐ右側の線路が廃止になった難波方面への線路で、その右側にあるのが新しく使われている仮の難波方面への線路です。旧難波方面への線路では作業員の方が作業しており、キリクバック砲が停車してます。大阪府道10号大阪池田線と交差するこの辺りで連続立体交差事業の工事区間は終わります。福駅を出発してからの右側の光景をご覧ください。
ホームの解体工事の光景が見えます。福駅西踏切を通過しました。次は劇場です。難波方面への急レールで工事が行われています。工事に使うバラスト、砕石が袋に詰められ線路端に置いてあります。電車は大阪市西淀川区大和田付近の高架を天ヶ崎方面へ進んでいます。まもなく大阪市西淀川区出来島1丁目にある出来島駅に到着します。出来島の地名は出来のいい神殿だったため完成を記念し出来島神殿と名付けられたことに由来します。阪神難波線の淀川橋梁架け替え工事と電報駅と福駅周辺での連続立体交差事業の工事をお伝えしました。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。またお会いしましょう。